From the bar train to a tour bus, still the same game except the pulling more sluts, more butts, more butts.はい、ご協力です。今日はですね、前回のソースコードの続きですね。また、イニットとセルフについて、自分の中でアウトプットしていきたいと思うんですが、今回ですね、イニットとセルフを使って、クラスマイパンダーって作ったんですね。まずそのクラスを定義したんですが、マイパンダーにした理由ですね。前回の動画で、リターンでパンダスを作る、パンダスを作る、ソースコードを作って、で、リターンで最終的にパンダスが作られた。で、その後にですね、セルフパン。ここにパンダス、これパンっていう、変数じゃなくて、変数に、ここのパンに、変数ですね。変数にパンダスを入れると。さっきの、前回動画で作ったパンダス。で、前回動画に関しては、ソースコードも動画の概要欄に入れてますので、それを見ていただければと思うんですが、そのパンダスに入れたものを、ここで、セルフで定義すると。で、もう一個、セット G。今回セット G っていうのを作りました。セット G って何かというとですね、ここにセルフセット G ですね。これセット G しとけば、このソースコード別にここはいらないですね。この関数がめっちゃ長いですね。このセット G に最初定義したものがここに入るという仕組みになります。で、これ何をしたいかっていうとですね、なんかマルチインデックスにして、過去動画で僕マルチインデックスについても触れてるんですが、AI のこの、なんだろう、その、プレイリストから見ていただければわかると思うんですが、まあ、とりあえずですね、マルチインデックスにして、相当かけるんですね。これそもそもですね、この今回作った pandas っていうのは、もともと Excel データが2つあった CSV にしたやつを2つつなげて1個にしたのを取り出す。で、ここに全部 pandas なんでいろいろあるんですよ。このセット G はこの項目ですね。このうちの1つの項目をセットしちゃって、それを検索かけるんです。で、デートタイムにしてるんで、その日にそいつが何個あったのか。今回、予想してるデータですね。いろんな日付がブワーってあった大量のデータ数で。で、別に、日付が相当されてないんですよ。だから、このセット G、しかも各、これですね、セクション、つまり病棟においてどれぐらいのこの、セット G の数があるかっていうのをこれ、検索させるようなソースコードにしてます。なんで、まあ、病棟コードだったり、入院とか、そういった年月日が入るんですが、そのセット G、実施年月日入れて、セット G ってやると、これ全部ガーって下、インターツールして、ダーって出して、最終的にアウトプットしてくれるみたいな、そんなソースコードを作りました。で、これ、前の動画でもやったんですけど、この、ここですね。you pass out、ね、ここ超重要ですよ。you pass out にすることによって、パスアウトにすることによって、前回の動画で、その出力するところのディレクトリですね。ディレクトリの、場所を、要はファイルの場所ですね。を最初定義したんですよ。で、その後これを使うことによって、その定義した場所に常に入る。フォルダに入る。っていう仕組みを作ってます。これもね、前回動画見ていただければわかると思います。で、ここでですね、デパートメントネーム、っていうのは、デパートメントっていうのを、その、各セクションですね、部署をどれぐらいあ、その、使われたかっていうのを見るために、このデパートメントネームっていうのをスティルですね、文字列にして、じゃあ、S leads、どれぐらいこのデパートメントでは、使ったかっていう CSV にして保存すれと、Shift G図だぞ、で、ここに入れろっていうのを、最初の、ところで書き換えれば常にここに入れる場所を、指定することができるという素晴らしいソースコードですね。で、これイニットをするんです。これ無駄ですね、ここ。ここ無駄ですが、また関数使ってセルフにして、何がここでしたいかっていうと、日付を取り出したいんですね。日付だけ取り出す。で、その後にマージさせるみたいな感じなんですけど、で、今回やったのが、前回動画で、ソースコード、今回ね、これ長すぎて多分、こういうカッコ使う YouTube のコメント欄入んないんで、ソースコードをオープンしようと思うんですけど、できなかったんですね。ただ、まあ、今回、何をやったかっていうと、まずここの MyPanda で、セルフとイニットで、この2つをコードですね。これ別コードって、Excel で、ここにコードってあったら、これ日付ですね。コードの数を各セクションですね。これ、グループ。このグループの種類の分だけバーって、取り出して、グループの種類の分だけ何度もそれを
予測してくれるみたいな、カウントしてくれると。で、じゃあ何をアウトプットするかっていうと、これからアウトプットするのが、例えば、日付ですね。日付があるんですけど、そのコード、がこいつの場合、このグループのコードが何個この日にあったかというのですね、コードの数だけ横列にバーってくっつくんですよ。で、日付が出てないんで、まあちょっと日付だけ取り出すコードにして、この2つですね、今回作るのが、この上の部分でコードで横列にもう何千というデータがこう、その日にどれぐらいあったかというのができるわけです。で、その後にこの日付がないんですよね、このデータに。じゃあ同じ分の日付を取り出して、day1 っていう名前にして、こう、ドーンとここを、この後マージさせて、くっつけるみたいなことをやるんですが、前回動画で言った、そのイニットとセルフを使えばですね、この、ここまでの過程のこのコード、予測し、数えたいものですね。数えたいもののコードを、これまた変えてですね、またこれくっつけることも可能になってくるんですよ。これがセルフとイニットのすごいいいところ。で、何が言いたいかっていうと、全部デフだけでやっちゃうと、この前回動画と今回動画で作ったこのソースコードを何回も繰り返さなきゃいけないんですよ。でも今、今回の、イニットとセルフを使うとですね、何がいいかっていうとですね、もう、あら不思議。ここにですね、あるソースコードをただ使い回すればいいだけになるんです。一回定義しちゃえば。こんなソースコード何度も書いたらもう嫌ですよね。嫌になりますよね。で、何がしたいかっていうと、大量の AI に必要なのは大量のデータから大量のデータを予測すること。だから、ここにまあ、ドーン、ドーンと何個もこれを何回も繰り返すだけで、こうマージさせることができる大元が何個も作れるわけです。で、最終的にそれをまあ、くっつけさせて、一個の大量のデータにして予測したいものと、回帰係数が高いやつだけ取り出すとか、それこそ、アーティフィカルビー、人工バチコロニアアルゴリズムでこう、変数つけてそれをやるとか、まあ、必要なものだけ取り出して、ワンフォートエコーディングしてみるとか、いろいろな方法があるんですよね。だからデータを、まず、前処理っていうのが、なんかすごい、AI に対して重要で、ライト GBA とか機械学習とか、いろいろやるんですが、ディープとかも使ったりもしますけど、この AI モデルをする前のこの処置がですね、すごい大変なんですよ。まあ、処置のところも大変なんですよ。でもこんな、ちょっと、なんかこん、うわー、すげーなと。まあ、データによってですよ。もう出来上がってるデータを使うんであれば、もうなんか Excel 読み込んでただ AI にぶっ込めばいいだけなんですけど、やっぱりこう、いろんなデータを使って、その中にどのこの AI の予想したものと、相関係数が高いものが隠れていたり、回帰係数が高いものですね、があったり、相関係数高いものだったら特徴量と必要なものを削って、必要なものだけを小さくしないとですね、重い AI アルゴリズム使うんだ、AI モデル使うんだったらもう相当きつくなっちゃうんで、弱学習機とかだったらいいんですけど、そのまま使うんであれば、まあ、ちょっと厳しいかなってなるんで、このようにですね、大量の、前処理っていうのが重要になってきて、その中でイニットとセルフっていうのはすごい便利です。こんなんね、いちいち毎回書いてやってたらですね、気が狂うので、イニットとセルフで、ある程度使いやすいような形にして、あとは、また必要な迫られた時に、ここだけを、何回もやれば、調整可能みたいなシステムにすると、すごい便利だなって感じた今日この頃です。今日は以上。